それでは今からみんなで草取りを読みたいと思います。始まり始まり、みんなで草取り。今日は雨降り。あきこちゃんは母さんと幼稚園から帰ってくる途中できぬこ姉さんと会ったよ。雨やだね。もうすぐ梅雨が明けて晴れるわよ。そうすれば夏休みだね。あ、宅配便だ。サインお願いします。いつもご苦労様。おばあちゃんからよ。何かな、早く開けて。わあ、じゃがいもだ。人参と玉ねぎも。今夜はカレーライスだね。あら、写真も入っているわ。あ、田んぼにひよこ。おじいちゃんが今年から田んぼで飼っているアイガモだって。田んぼの草や虫を食べてくれるんだって。かわいいね、見てみたい。今年の夏休みは二人で先におじいちゃん家に行くかい？わーい、行きたい。あきちゃんはね、今度お姉ちゃんと二人だけで田舎に行くんだよ。夏休みがやってきた。気をつけてね。終点で降りるのよ。あきちゃん、笠山が見えてきたわよ。終点だね。おじいちゃん迎えに来てるかな。いた。よく来られたね。おばあちゃん来たよ。おーい、きぬちゃんとあきちゃん。あ、隣のひでちゃんだ。ラッキー、おいで。ワンワン、こっち向いて。カモの写真ひでちゃんが撮ったの？うん、カモ見たい。アイガモって言うんだべ。春にあきちゃんたちと田植えした田んぼで飼ってんだよ。いないよ、みんな田んぼに出てるんだべ。え、呼べば来るの？来い来い来い。あ、来たよ。かわいい。写真よりずいぶん大きくなったね。クワクワクワ、ワンワンワン。網はキツネや犬とかに入られないように貼ってあるんだい。おじいちゃん、あたしにも餌をやらせて。お、そうか、餌やっておくれ。俺にも俺にも。次の日の朝。おはよう。早いな、二人とも。だって、鶏が早くから鳴くんだもん。そのうち慣れるよ。アイガモに餌をやるべ。はい、アイガモさん。朝ごはんは私の取った野菜と卵よ。トマト、おいしいね。今日は田んぼの草取りをするけど、手伝ってくれるかい？うん、いいよ。おーい。あ、ひでちゃんだ。おじいちゃん、それ何？ん？ダグルマって言ってね、草取りに使うんだい。どうして草取りするの？草は稲の栄養を取ってしまうんだからだべ。こっちの田んぼはアイガモが草を食べてくれるけど、他の田んぼは草が出てるから。よし、草取り始めるか。ひでちゃん、デッキブラシを取ってくんな。はいよ。はい、ありがとう。こうやって前後ろに動かしながら草を取るんだよ。みんな頼んだよ。よし、田んぼ掃除だ。田んぼの歯磨きみたい。わっ、ぶつかっちゃった。あきちゃんどけよ。ひでちゃんこそ。お、いいもの見つけた。逃がすもんか。ほら、でっかいザリガニ。おばあちゃん、入れ物ある？そこにバケツがあるよ。やったね。おじいちゃん、何してるの？ん？道具で取れないところの草を取っているんだい。これが大変なんだよ。みんな見て。何？一番厄介なタノクサ。これがヒエだよ。稲に似ているけど、根っこが太くて白い。葉っぱの付け根にヒゲが生えているのが稲なんだい。ヒエは稲の列から離れているから、それを抜いておくれ。よいしょ、よいしょ。なかなか抜けねえ。みんな、精が出るね。おじいちゃん、そろそろ一休みしたら？うん、そうするべ。みんな、よく手伝ってくれたね。これで稲の実りも良くなって、秋には美味しい米が取れるんだべ。わーい、働いた後のスイカはうめえや。ワンワンワン。ラッキーもなんか食べたいって言ってな。おせんべい持ってきてやらべ。
田舎に来てから1週間。なんか取れた？キャー、カエル。ゴロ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 。わーい、雷だ。雨が降ってきた。早く早く。慌てろ慌てろ。濡れちゃった。雨、やだね。でも、日照りが続いていたから、稲や野菜は大喜びだよ。早く着替えなさい。ひでちゃん、アイガモに餌やってくんな。うん、任しといて。今日で7月が終わる日。みんなこれからアイガモを田んぼからあげるけど手伝ってくれるかい？なんで田んぼから出しちゃうの？稲の穂が出るとそれをアイガモが食っちゃうんだよ。来い来い来い。よし、ほとんど入ったぞ。囲いをして。よしよし、みんなよく働いてくれたね。ごえごえ、暴れないで。早く蓋をして。まだ入ってねえカモがいるんだべ。棒で追ってきてくんな。こう？そうそう。お、あそこにいるぜ。捕まえてやれ。そーっと。やったぞ。わあ、すごい。本当に捕まえた。ほら、暴れるなって。早く早く。よいしょ、よいしょ。落とさないでね。ニワトリさん、仲良くしてね。みーん、みんみん。じじじじじじ。夏休みは楽しく過ぎていく。母さんから毎日電話が入る。あきちゃん、元気？元気だよ。あのね、ザリガニ取ったり、セミ取ったりしてんだよ。お盆になったら父さんと行くから待っててね。うん、待ってるよ。今日はトンボ取りに行くべ。あれ？稲が白くなってる。なんだろうね、お姉ちゃん、これ。それが稲の花だよ。わ、おばあちゃんいたの？びっくりした。午前中に花が開いて午後には閉じる。毎年お盆になると稲の花が咲くんだよ。ふーん、稲にも花が咲くんだ。お盆がやってきた。火を焚いてご先祖様をお迎えするんだよ。煙い。ひでちゃん家でも始めた。あ、誰か来た。わーい、父さん、母さん。ただいま。二人とも浴衣似合うね。はい、お土産よ。やったー、花火だ。ピー、ヒャラララ、ドカーン、ドンドン。あれ、太鼓の音？盆踊りだべ。行こう行こう。おしまい。まずは材料の紹介です。画用紙1枚、好きな折り紙、セロハンテープ、のり、ハサミ、紐、短く切ったストロー4つ、色ペンまたはクレヨンです。じゃあ作ってみましょう。まずは画用紙をこのように丸く切ってください。そうしたら好きな虫の絵を色ペンやクレヨンで描きます。または好きな折り紙で形を切って糊で貼ってもいいですよ。そしたら切ったストロー2個をこのようにカタカナの刃になるように斜めに置いてセロハンテープで貼ってください。そしたら次に紐を通します。このようにストローの中に紐が通るようにください、ね。
それでは競争する虫たちの紹介をいたします。1セミ、2テントウムシ、3蝶です。あや先生、これから競争が始まるわけですが、今年は無観客ということで少し寂しいですね。そうですね、やはり応援の力は選手たちにとってもパワーの一つになるので、それが直接見えないと最大限のポテンシャルが発揮できないですよね。それでは各選手たちの様子を見てみましょう。まずはテントウムシさんですね。普段はゆっくり自分のペースで生活をすることが多いようですが、いざとなるとスピードもあるところが今回のポイントですね。そうですね、テントウムシさんはこれまで優勝経験がないので、今回優勝できるか楽しみですね。次はセミさんですね。今回の競争では優勝候補とも言われていますね。今は動かないで精神を集中させているように感じますね。セミさんは第1回第2回と優勝した経験がありますが、時々暑さにやられてしまうこともあるので、それがなければ今回も優勝できると思います。最後は蝶さんです。蝶さんはこれまで惜しくも2位という位置ですが、今回は調子がいいみたいですよ。そうなんですね、蝶さんの走りはとっても美しいので、そこも楽しみですよね。それではいよいよレースがスタートします。どの虫が一番になるのか皆さんも予想してみましょう。さあ、レースが始まりました。おっと、テントウムシさんがトップを走っています。そしてセミさんはスイカに夢中ですね。蝶さんは美しい走りだが、テントウムシに追いつけるのか。セミさんも迫ってきたが、テントウムシがトップを走ってそのまま1位。あや先生、今のレースはいかがでしたか？いやー、まさかセミさんがスイカで止まるとは思わなかったですね。そしてテントウムシさんの最後のスピードアップには驚きましたよ。そうですね、テントウムシさんが念願の1位を獲得しました。それでは最後に歌を歌いましょう。